電車や静かな場所でとっさに鼻をつまんでくしゃみを止めていませんか？その瞬間、あなたの体内で小型爆弾が爆発しています。一つ目、時速300キロの衝撃。くしゃみの風速は新幹線並みです。出口を塞がれたその凄まじい圧力は、逃げ場を失って全て体内に逆流します。その威力は肋骨を折るほど強力です。二つ目、鼓膜の破裂。逆流した空気圧が耳間時間を通って耳に抜け、鼓膜を一瞬で突き破ることがあります。キーンという音がしたらもう手遅れかもしれません。三つ目、喉の組織崩壊。実際にあった事例ですが、くしゃみを我慢した男性が喉の奥を破裂させました。漏れ出した空気が首の皮膚の下に溜まり、声が出せなくなったのです。マナーのために自分の体を破壊するのはやめてください。